から俺社長やぞってこうね別に言うてんねんかもしらんけどこうやっぱ社長やけど社長がこんな仕事するんかっていう社長が好きやったの、ね、もう正直言ってなんで社長がこんな仕事してるんかなって女も他の子にさせればいいのにってそのままにだからこういう社長その社長そういや本当にね冗談抜きにしてだからいろんな会社行ったけど繊維会社まあ言った繊維会社もいるよねいろんな会社行ったけどなかなか社長って話だけどでもまあ俺は難しいもうね社長いろんな社長いるでこれはもう俺でも話何していいかわからんとかねだから俺は見てよ人が多かった中でね俺も宮さんと1ヶ月1回の楽しみやってんで仕事どうならんでここまで忙しい時もあんなに関係やろこうやって宮さん違うって言うといて宮さん違うって今日宮さんのこと違うって俺宮さん電話してから言ったの今こういう言葉言って社長にからってアポ取ってくらい言ってるどうぞ言うたんけど現場でもあったやろ話と現実は全然違うやん嫌われるんやだけど楽しかった。まあ仕事終わってから魚釣ったりとかね仕事って人との付き合いや。そうやね。人との絡みやね。だって事務所も黒板に絵が描いてあるんやけどいっぱい名前書いて絵が描いてあるんやって何の絵描いてあるかよくわからんかったんやけど昨日イカを何杯あげたっていうここまで書いてあるけど。初め映画なんかわからんイカの絵ってそれ上がるかお前。だから今日どんだけロット数をあげるかとか社長の指示で書いてある。もうここまで言うんだほらやっぱり人生仕事も何もやっぱ楽しみでやってるのに今日は頑張るぞって今日は3倍つったでお前今日はもう仕事も3倍するぞって